なんかあんまり、はい、当たり障りのない内容である。あ、そうです、はい、いやでも SEO 対策の話だったら面白いんじゃないですか。白かっぽりの方がちょっと時間かかるんでしょうね。一回の給湯量が斜めってる分ちょっと少ないので。でこの底は低いけど幅があるもんで結構量を持っていくんですよね。結構ボラれてしまう。はい、コーヒーで。お疲れ様でした。お疲れ様です。今何時でしたっけ？7時半ぐらい。7時半ぐらい。夜の7時半になって、本日初コーヒーですね。ああ、うまい。ああ。暑い時に熱いコーヒー。本当ですね。やっぱ暑い時はアイスコーヒーですよ。アイスコーヒーやればやれなくないと思うんですけど、はい、氷持ってきて、はい、でこれ濃く入れて氷に入れる、うん、すぐやるか、はい、沸かしたやつしばらく放置して冷まして、でぬるくなってから、うんうん、アイスコーヒーにするか、はい、あと最終的にはペットボトルのアイスコーヒーブレンディー買ってきちゃうか、買ってきちゃう、はい、それが一番一番美味しいかもで、ね、素人が余計なことするより。確かコーヒー飲んで、どうしよう、天ぷら先にします。そうですね、トマトベーコン、トマトベーコンやると、はい、口の中いかれちゃうんですよ。それは嫌ですね。その後の味が、デリケートな、野草の、はいはい、ちょっとこれ酸味があるねとか、これはほろ苦いねとか、デリケートなんですよ、天ぷらにすると。 あれが分かんなくなったらどうしようかなっていうのがあるから。味がきついっていうことですか？じゃあ、トマト、はい、トマトがじゃなくて、はい、粘膜持ってかれちゃうから。それ嫌だな。熱湯でトマトの熱湯の大波が来る。嘘だと思ってるでしょ、僕がいつも動画でやってるあのリアクション。あれ嘘でしょって言われるんですよ、僕。はいはい。マジだっつってんの。もう素人がそんなに嘘であんなリアクションできないから。はいはい。ちゅうかあれ抑えてるんだから。ああ、そう。カメラ回してなかったらもんぞり打っちゃう、あれ。ちゅうかカメラやってなかったらあれ食わないね。はいはいはい。フーフーする。はい。え、僕今日フーフーして食べていいんですか？ダメ。やけどしたくないな。あの恐怖心に打ち勝って一歩前に出るみたいな、そういうことあるでしょ。レスリングって、はい、あの足を掴むのは誰でもできるんですよ。だけど一歩踏み込むのが勇気なんですよね。はいはい、タックルの時の話ですけど、トマトベーコンもフーフーするなら誰でもできるんですよね。フーフーせずに口に放り込むのは勇気ですよね。こっそりじゃあフーフーしようか。この来るまでの間に気づかれないように。あれ多分ベーコンで完全にくるんじゃってるからフーフー通用しないと。あ、多分、はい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 、でベーコンの脂が乗ってるから多分水分があんまり表にはないし、気化熱でこう冷たくなるってことはないかなって気がするんですよね。確かに気休めかなと、夫婦、ね、ただ夫婦やってる間に少し時間が経つでしょ。ああ、そう、まあ、少しでも火から離して時間が経てば経つほどね、消えてくるから。はいはい。
どんどんお料理進めてっちゃっていいですか。はい、お料理どんどん進めちゃっていいですか。よし、じゃあ天ぷら揚げていきましょうね。じゃあまずはヤブカダシ、ヤブカダシからいきましょう。さあ油の温度どうだろう。はい、十分です。で、泡立ち層いきます。目が、あ、目が痛い、煙が、はい、で、アスメハワイに煙が目にしみて、あ、知らない、知りません、このゴールディーズのプラターズでしたっけ。プラターズ、プラターズ、プラターズ、カラスのエンドウかスズメのエンドウかどっちかなって。しかないからもう一瞬で上がっちゃうな。はい、最後にあけびですが、あけび2人分と思って2つ取ってきたけど1個なくなっちゃったな。まあ、天ぷら出来上がりました。じゃあ早速食いましょう。塩でいきますね、今日は。はい、素材の味を楽しんでいただきたいんで。いやー、いい塩。はい、これがヤブガラシ。ヤブガラシ、はい、ちょっと食べてみます。はい、うまい。しょっぱかったかな。いや、大丈夫、全然。まあ少し粘りみたいな感じですか。全然うまい、全然うまいっていう言い方があれですけど、うまうまい、うん。こちらが、はい、セイタが泡立ちそうです。これ、はい、いただきます。さあ、これはどんな味でしょうか。うめえ、うん、うまい。泡立ち層の後、後から来る苦味、うん、僕苦いの好きなんで。なんかお腹空いてるからもうめっちゃ美味しい。でこちらが、量が少なくて申し訳ないんですけど、スズメのエンドウです。はい、いただきます。はい、ちょっと育っちゃってるけどね。ちょっと硬いでしょ。よ、大丈夫、繊維質だな。うん、茎のあたり。春はもうちょっとこれが柔らかく食べられるんですよ。いや、美味しい。カラスメンでもちょっと、もうちょっとでかいやつだったらね、食べ応えになる。
これあけびです。ちょっとあけびね、もう一個どっか行っちゃった。どうぞ。いいですか。そうか、あけびよく食べて。ああそうそう、あけびは食感だけです。あ、言っちゃった先にね。はい、これもこれじゃない、それもあけびじゃないかな。あけびの葉っぱが落ちたやつ。すいません、全部いただいた。どうですか、全部美味しい。ヤブガラシもちょっと小さかったんで、うん、もうちょっと本当のフェンスがあるところまで行けば、フェンスに絡みついてるから、はい、いやーすごい。あれちょっと大きいのいっぱい取ってね、もうちょっと3つずつまとめてあげちゃって食べると食べ応えあるんですけど、いや美味しい。ちょっと本当にね、でも野草初めてですね、僕食べて。あ、そうですか。まあ普通あんまり野草の中でもこれただの雑草みたいなもんですもんね。あ、今日取ってきたのはね。あ、そうなの。僕うめえって言って食ってんの、はい、そんなに嘘じゃないでしょ。いや嘘じゃないですね。よかった。すごい。あ、嘘じゃないですかなんて言われて。クソまずいなんて言われると。いや美味しかった。なんかこんなサクサクの天ぷらを食べたのが久々だったよ。あー、なるほど。それも。ありきで美味しい。あ、じゃあこれいただきます。はい、すみません。こちら先です。はい。あ、うまそうだ。これ見るだけで美味しそう。あの。天ぷらさっき食べて、で今ソーセージ焼いてね、とりあえず腹を落ち着けようということで、お昼におにぎり食ったっきりもう長時間食い物を腹に入れてないもんですから、でトマトベーコンもこの後やりますけど、乾杯してなかったもんですからね。乾杯いきましょう。これで、あっ、すいません。大丈夫ですよ。はい。はい。本当はね、こう回転させると、あ、力いらないで開くんですけど。じゃあ皆さん、申し訳ないですが、乾杯させていただきます。乾杯。乾杯。スクルさんに乾杯。乾杯。ありがとう。シエさんに乾杯。いただきます。いただきます。冷えてる。まあ一応ね、一応冷えてますね。ああ。やっぱ暑い時にはほんまうまいな、ビール。うまい。冬でもビールだけど。いやー、いい。うまい。今日はアルコールいっぱいありますから、うん、浴びるほど飲みますよね。はい。おつまみをどんどん作らないと。ふうさんは野草を食うこと自体が初めて、うん、はい、初めて。そっか、まあそりゃそうだよね。はい、雑草だからね。雑草っすよ ね。あれ除草剤まかれちゃう連中だから。あ、普通で言うと確かに、あのホームページなんか見ると、うん、ヤブガラシの駆除の仕方とかっていうのが載ってるんだから。駆除するやつを食べたってことです。そう、カラスのエンドウ系もど、まあ、雑草です。雑、あの、まあ、あんまり喜ばれない。はいはい、でも美味しいですよ。うん、天ぷらだと少しね全体に味が薄くなっちゃうっていうか、うん、食感はいいんだけどね、うん、だから結構味のきついものとか少しえぐみがあるものなんかでも天ぷらだと食べやすいんですよね、うん、そうですね、うん、逆にもともと味の薄いものはもう分かんなくなっちゃう、サクサク感だけ。はいはいはい、はい、もうあのあけびなんかただサクサクしてただけでしょ。うん、そうですね、うん、でもなんかもうそれでも美味しい。ヤブカラシはね、うん、あれちょっと取ってきたのちょこっとちっちゃいから、 あれもうちょっと大きいやつで、はい、あれ天ぷらだと香りもしてくるんですよね。で食感と口の中の粘り気がすっごく美味しいんですよあれ、うん、まあ、お浸しにしたりマヨネーズ和にしたり。ああいいですね、うん、僕天ぷらが一番好きだけど。あ、そうか、天ぷらそのものの基本が分かってない人はどうか分からないけど、天ぷら失敗しないんですよ。うん、とりあえずサクッとさえ揚げれば、
あとよっぽど変な具でない限り、はい、ほぼ美味しくなるんで。ああ。天つゆ持ってきてれば天つゆでもいいし。天つゆもいい。うん。確かに。まあ特に山野草は味薄くなっちゃうんで、天つゆだと天つゆ味になっちゃうから。僕は塩で食べることが、まあ面倒くさくないしね、軽くて済むから。いやでも塩、はい、素材の味ですよね。そう、まさに、うん、まさにこれこそ素材の味楽しまないと、うん、その場で取って食べるっていうのはすごいですよね。興奮しません？うん、なんかこの本能がなんかサバイバルみたいな感じですよ。取って食べるってなんか僕すっごい興奮するんですよね。わかります。血が騒ぐっていうか、だから魚とかそういうのもやっぱいいですよね、うん、やってみたい。釣って食べるね。うん、釣ってリリースしちゃうとなんかもったいなくて、せっかくね。僕釣りやるんですけど。あ、はいはいはい、あ、見ます動画で。で、僕釣り下手って一応キャラ設定ですけどちゃんと釣れるんですよ。いや確かになんか釣れてないイメージしかありますね。うん、で釣ったら基本食うんで、食う分だけしか釣らないんですよ。だから大量っていうことはないんですけど、まあ1匹2匹だけ釣って、であと食うと。うん、ブラックバスって知ってるでしょ、魚。はい、あれなんかまずそうでしょ。まずいって聞きます。めちゃうまいんだから。え、めちゃうまい。まあ、でっかいやつはちょっと癖が強くなってくる場合があるんですけど、あの30センチ未満のやつをなんかは塩焼きにすると、あのね、タイとアユの中間みたいな感じの味。美味しいじゃないですかそれだって。白身の、はい、まあ、脂身の少ない海の魚って言われて食べたら、料亭で出されたら、はいはい、美味しい美味しいって高い金払っちゃいます。あれ払っちゃう。うん、すっごく美味しい。食わないのもったいない気がするな。あれもうなんかその釣り好きな人はバスは食べれないって言いますよね。食べれないというか食べたことがないんじゃないかな。ああ、そうなの。分かんないけど、あとバスの臭いところ食べてんじゃないかな。臭いところ取っちゃえば。あ、臭くないですよ全然。あ、そうなの。うん、特にあの小さいのは全然臭くない。臭くないどこか、はい、もう香りが、あ、いいんです、ね、すっごいいい香り。アユだから、ね、ごめんなさい、なんアユとタイの中間ぐらいのいいとこ取りみたいな。いやもうそれ最高ですね、うん、俺どっちも好きです、ね、その中間みたいな感じなんだけど。する地域とか水とかによって違うとかじゃないの？この水は綺麗な場所だから美味しい。何箇所かで釣って食ったことあるんですけど、全部美味しい。同じ場所で大きいのとちっちゃいのが釣れて、はい、大きいのちょっと癖があったんですよ。45センチぐらいのやつ、はい、あれでも料理の大きかったから丸焼きじゃなくて塩焼きじゃなくてソテーにしたんですけど、まあ、ソテーにしたからなのかもしれないけど、でも小さいのはどこで釣っても似たような味ですよね。まあ本当ドブ川みたいなところでは釣りしたことないからわからないんですけど、はい、夜がねだいぶ、更けてきまして、の日付も変わったんですよ実はね。つくるさんのお話がもう止まらないんですよね、エンドレスで。本当は夜トマトベーコンやろうと思ったんですけど、まあなんだかんだお酒飲んでるうちにね、もう食わなくていいかって話になってたもんですから、まあやってないお料理は明日の朝やりますからね。それではおやすみなさい。また明日の朝お会いしましょう。
皆さんおはようございます、夕べねお料理大したものを作らなかったので、朝トマトベーコンやったり鶏肉焼いたりみたいなことをやろうって話してたんですけど、つくるさんのたっての希望でそばが食いたいっていうことになりまして、ここを撤収した後2人でそばを食いに行くことになったもんですから、朝ごはんをたらふく食うわけにいかないので朝コーヒーだけにすることにしまして、ですから皆さんには大変申し訳ないんですが、朝ごはんを作る場面ないし、まあ、作らないわけだから、ちょっとコーヒーいただきます。もうつくるさんはね、映像のこだわりが度が過ぎる。何カット撮ったら気が済むんだってね、もう上から下からも覗いて覗いて大変なんですが、この人、いやもうちょっとあと3ミリこっちだとかね、光がこっちだったらレフ板ちょっと当ててくれとかね。まあやはりその道のプロっていうのはすごいですよね、こだわりが。大変勉強になりましたよ僕もね。まあそういうわけで、朝ごはん作らなくて大変申し訳ないんですけど、つくるさんと一緒に今回もまた楽しいキャンプができました。さよならは後でもう一回やろうか。はい。でちょっとねコーヒーゆっくり飲ませていただきます。もうちょっと山の高いところの清流キャンプだったら気持ちいいでしょうね。ちょっと昼にやられるけど、お父さん昼別に気にしないでしょ、うん、昼気にしないでしょ。気にします。気になっちゃう、はい、珍しい人ですね。いやいやいや、血だらけとかやる。あ、そうですか。昼が嫌いっていう人なわけないか。犬が嫌いっていう人が普通ですよはい。今回ね映像アーティストのつくるさんにお越しいただいて、まあ、あのお料理の方はやや少なめになりましたけどもね、うん、あの皆さんこれ内緒なんですが、これから2人でそばを食いに行きます。じゃあ今回もおかげさまで楽しいキャンプができました。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。さよなら。